こんにちは、マンガミです。いやー、見てください。この雑貨の量。私の大好きな無印良品とスタンダードプロダクツで買い物してきました。予算は1万円。今回の動画はこの購入した雑貨をおすすめポイントを添えてね、一つ一つ紹介していけたらと思います。まずはね、スタンダードプロダクツのお品物からね、紹介していくんですけれども、一つ目、ダブル耐熱ガラスコップです。これね、見ていただくとわかるんですけど、これ中身がね、2層になってるんですよ。真空構造というもので、ステンレスのタンブラーとかね、よく中身こういう風になってるんですけど、それがね、ガラスで作られてるっていうものになります。先日ね、近所のカフェでアイスコーヒーを頼んだ時に、この容器で出てきたんですけど、めっちゃね、見た目が綺麗だったんですよね。ぜひね、家でもやってみたいなということで購入させていただきました。二つ目、こちらもコップですね。センティークロックというものになります。これパッと見普通のガラスのコップなんですけど、こんな感じでね、形がね、ちょっと歪になってるんですよ。角が取れた三角みたいな。水平に見た時も若干波打ってるような感じ。オーシャングラスっていう風に書いてあるんですけど、海をイメージしてるんですかね。めっちゃ形が可愛いなと思って購入いたしました。これでね、ウイスキーのロックとか飲みたいですね。で、3つ目、こちらです。グリーンバンド皿20.6 センチです。この縁の部分にね、ラインが1つ入っているっていう、あくまで料理をね、主役にしようとするこのシンプルなデザインがね、すごくね、スタイリッシュで、かつワンポイントでちょっと可愛さもあるなと思って購入いたしました。で、これ原産がイタリア製らしくって、スタンダードプロダクツって食器とかね、カトラリー系のものがたくさん取り扱いがあるんですけど、生産物がちゃんとその地域で作られたものらしいんですよね。で、このイタリア製のお皿だったらちゃんとイタリアで作ったものを輸入しているっていうね、産地であったりとか品質に対して企業が力を入れている、かつ価格的にもかなり優しめになっている、一定品質のものを気軽に購入できるというところがこのスタンダードプロダクツの一つの魅力ですよね。次に紹介させていただくのがキッチンバサミですね。キッチンバサミをね、持ってなかったんですよ。結局ね、包丁で代用できたりするし、まあいいかなーって思って購入を先延ばしにしてたんですよね。というところでお試しも兼ねてね、買ってみました。見てください。めっちゃかっこよくないですか？この真っ黒なデザイン。反射抑えめのマットな質感がめっちゃ高級感ありますよね。あと、これ分解できるんですよ。栓抜きとか空割りにも使えるらしいです。めっちゃ多機能ですね。いや、ちょっとね、500円とは思えないクオリティで素晴らしいですね。次にね、文房具系ですね。こちらちょっとセットで紹介いたします。A6 サイズのリングノートとボールペンになります。まずね、リングノートから見ていくんですけど、これめっちゃ可愛くないですか？このね、オレンジと深いブルーのコントラスト、スウェーデンっぽい雰囲気というか、で、IKEA のロゴが想起されるような色使いだなって思うんですけど、ちょっとね、トイっぽさもある感じが親しみやすくて、めっちゃ可愛い。中身はね、真っ白い紙じゃなくて、この格子状にね、線が引かれてるのもすごくいいなって思いました。私ね、無印の使い捨てのメモ帳にね、思いついたこととか、アイデアとか、わーって書いてるんですけど、その中から使えそうなアイデアをこのノートに書き写していくっていうことをやってみたいなと思って、こちらを使っていけたらなというふうに考えております。で、その各作業の相棒にこちらメタルボールペンを使用していけたらと思っております。これね、デザインがめちゃめちゃかっこよくって、この本体のね、色、暗めのブルー、さらにこのゴールドの部分、これがね、高級感を際立たせてますよね。色合い的にもこの手帳とね、マッチしそうだなと思って、こちらセットで購入いたしました。で、次ね、ビジネス用品紹介していこうと思います。まず、こちら、名刺入れですね。いやー、これ見てください。めっちゃ可愛くないですか？ベージュ購入しました。カラーバリエーションとしてブラックも取り扱いがあるみたいなんですけど、私がね、行った店舗ではちょうど品切れだったみたいですね。これのね、惹かれたところが、このソフトケースであるところ。名刺入れってハードケースのイメージが結構強かったんですけど、このケースは柔らかい。開いて中身の留め具のところ、これがね、ゴールドになってるのが、高級感もありつつ、このベージュとの組み合わせが
ちょっと可愛らしいですよね。女性の方もね、気に入っていただけそうな、この色の組み合わせなんじゃないかなって、なんとなく思いますね。次はこちらです。開いてそのまま使えるパソコンケース。最近ね、ノートパソコンを持ち歩く機会がちょっと増えてきたんですよね。一応ね、ノートパソコン専用のリュックとかも持ってはいるんですけど、素材がソフトめで少しね、心もとないんですよね。なので、そちらの不安を解消するために、今回こちら購入いたしました。これね、ハードめのケースになってて、あと 15.6 インチなので、結構大きいサイズのパソコンが入るようになってますね。あとこれ面白いのが、この名前の通り、開いてそのまま使えるんですよ。これ90度でね、開くのが固定されるようになってて、このままね、作業できちゃうっていう。で、これ片面、ポケットがたくさんついてるので、周辺機器をいろいろ入れておくこともできる。全体的な機能性がとても高そうなところがね、魅力的だなと思います。スタンダードプロダクツの商品ね、次で最後になります。ガジェットケースのブラックとグレーですね。こちら2色展開のものをどちらも購入させていただきました。これもね、触った感じ、質感的には先ほどのパソコンケースと似てますね。このエッジの部分がね、ハードなので、ちゃんと中に入ってる機材を守ってくれそうだなっていうイメージです。で、中身もすごく良くって、これ見てください。片面はね、メッシュになってて、こういう小物系ね、いろいろ入れられるかなって思うんですけど、このもう片面がね、ベルクロがついてるんですよ。このベルクロを移動させてあげることによって、自分の入れたいガジェットに合わせた形に変形することができる。これめっちゃいいですよね。私ね、GoPro とかモコピとかをこれに入れられたらいいかなと思って購入したんですけど、なかなかね、そういう自分が入れたいガジェットのサイズにぴったり合ったものってないじゃないですか。そのフィット感をこの仕切りによって生み出すことができる。そういうカスタマイズ性が非常にね、素敵で、ぜひね、活用していきたいなというふうに思いますね。はい。というわけで、以降紹介していくのは、我らが無印良品の雑貨になります。まず紹介していくのは、こちらです。蓋をしたままレンジで使えるフードコンテナ。こちらね、サイズがいくつかありまして、その中でもね、一番底が深いものを今回購入いたしました。このサイズでないものであれば、すでにね、いくつか持ってるんですけど、今回ね、こちらを購入した意図としては、この深さを活かしたい。例えばこの容器にご飯を入れて、冷凍保存しておく。で、食べる時にレンジで解凍するじゃないですか。無印に売ってるレトルト系の食材入れてあげることによって、丼としての活躍を見込んで、今回このサイズを購入いたしました。お次、こちらですね。製氷機、スティックタイプ。これめっちゃ形面白くないですか？細長い氷を作ることができるっていう。あとこれバリエーションがあって、もっとね、長い氷が作れるタイプの製氷機もあったんですよね。想定としては、この長い水筒とかタンブラーに入れる用の氷。私はね、基本コップに使わせてもらうので、こちらの短いタイプのものを購入いたしました。普段ね、アイスコーヒーとか飲むときって、ロックアイスを使って飲んでるんですけど、ちょいちょいね、氷が切れちゃったりとか、あと料理で冷麺とかそうめんを茹でた後、締めるじゃないですか。その時にね、冷水を使いたいんだけど、さすがにロックアイス使うのもったいないから、水道水だけでやっちゃおう、みたいなことが、これまでにあったんですよね。そういう時に使う氷としても運用できたらなというふうに思ってます。はい、お次はこちらです。コーナーラック1段。こちらはね、名前の通り、キッチンの角だったりとか、あと机のね、角、デッドスペースに置いて、収納にするみたいな使い方がね、想定されると思うんですけど、私はね、今回自分のデスクの足元に置きたいなと思って購入いたしました。私机の下にライトを一つ置いてるんですよ。足元からね、光照らしてあげると、なんかすごい落ち着く雰囲気になるんですよね。ちょっとした間接照明っぽくなるし、あったかい雰囲気ができるっていう。ただ、そのライトね、今床に直置きにしてるんですよ。なんかね、ちょっと不格好だなって思うし、ホコリとかもね、溜まりやすそうで、長らくムズムズしてたんですけど、今回ね、こちらでそれを解消しようと思います。高さを出してあげれば、見た目的にもスッキリするし、いろいろ対策になっていいかなって思いますね。というわけで最後に紹介する商品はこちらです。メイクボックスですね。一般的な用途としては、この名前の通りね、メイク、スキンケア用品を入れるために使うと思うんですけど、私ね、今回こちらガジェットケースとして使用したいと考えております。めちゃめちゃね、これガジェット入れておくのにすごい向いてるケースだと思うんですよね。まずね、この素材がナイロンなんですよ。なので、ある程度ね、
この撥水性を持っていつつ、力を加えてあげた時の挙動、割と固めで形をね、保とうとしてくれている。ガジェット入れておいてもそれなりに安心。あとはね、この中身ですね。箱の形が縦長で深めなんですけど、そのおかげで、棚に収納する時だったりとか、バッグにね、これを丸ごと入れる時なんかに入りやすい。この蓋のね、裏側の部分とかにね、ケーブルだったりとかの小物を入れておける余地もある。これサイズ展開が確か3つだったかな。そのうちの真ん中 M サイズになります。24×16.5×23 ですね。今ちょっと試しにね、スタンダードプロダクツのガジェットポーチ2つ入れてみたんですけど、見てくださいこれ。シンデレラフィットしてます。普段はこのボックスの中にまとめて収納しつつ、必要になったらね、この中から取り出すっていう運用をしていこうと思います。あとね、たまにね、私が持っているガジェットを全部使うっていう撮影も稀にあったりするので、そういう時はね、このケースそのまま持ち出して、で、私がいつも使っている無印のバッグがあるんですけど、その中にね、突っ込んで持ってっちゃうっていうこともできないこともないのかなって思いますね。いや、ちょっとこれは夢が広がりますね。いや、ポーチがシンデレラフィットするとは思わなかった。これめっちゃ気持ちいいな。いや、どっちも買ってよかった。というわけで、無印良品とスタンダードプロダクツで購入した商品紹介していきましたが、いかがでしたでしょうか？今回ね、1万円分をまとめて買うっていうのは初めてだったんですけど、めちゃめちゃ楽しかった。公式サイトのね、オンラインストアで商品に目星をつけて、リストアップした商品、金額計算したら、全然ね、予算オーバーしてたんですよ。2万円ぐらいいっちゃってたんで、それをね、1万円以内に抑えるっていうこの厳選作業、も含めて全部楽しかった。もちろんね、1万円ってめっちゃ大金なので、コストを支払う勇気はもうすごく必要だったんですけど、それを乗り越えた先の快感。今回ね、ぬるっと始めさせてもらった企画なんですけど、次はね、なんかの節目だったりとか、お祝いの機会にね、やらせてもらえたらと思います。皆さんのね、好きな雑貨だったりとか、おすすめの使い方など、もしありましたら、ぜひコメント欄で教えていただけますと嬉しいです。というわけで、本日も最後まで見てくださいまして、どうもありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。